ベビーたちこんにちは。今日は寒いね。カーパトロールの暖炉で温まってるんだね。おっとベビーフランク、あんまり火に近づいたら危ないよ。やけどしちゃうよ。大変、ベビーフランク、タイヤが溶けてるよ。それに見て、顔もすすだらけ。ベビーフランク、火から離れて、急いで。タイヤを交換しないと。誰を呼ぼうか。そうだね、ベビーケイティ、レッカー車のトムなら直してくれるね。トム、ベビーフランクのタイヤが溶けちゃったんだ。暖炉に近寄りすぎちゃったんだよ。来てくれる？ああ、よかった。トムありがとう。ああ、ベビーフランク、カーペットの上ですっかり溶けちゃってるね。トム、さあベビーフランクをガレージへ連れて行って修理しよう。さあ、まずは何とかしてタイヤを外さないと。ベビータム、心配しないで。ここはお父さんにやってもらおうね。よし、トム、次は？そうだね、圧力を押してすすを落とさないとね。ベビートムにできるかな。さあ、頑張ってベビートム。難しい作業じゃないよ。手が滑っちゃったね。見て、ベビーフランクは見違えたよ。トム、他にも何かある？ベビーフランク、サプライズだよ。見て、ボンボン帽子のプレゼント。これをかぶってればそんなに火のそばに近寄らなくても済むね。どうもありがとう、トム。ベビートムもありがとう。暖炉に気をつけてね。またね。レッカー車のトム、すごいスピードだよ。よかった、パトカーのマットがすぐ後ろまで来てるよ。大変、このままじゃ逃げられちゃうかも。マット、ブレーキかけて。橋が閉じてるよ。ものすごいヒーローストーリーか。大事故で終わりそうだよ。大変、着陸失敗だね。マット大丈夫？動けそうにない？
玉を呼ぼうね。トム、ベビートム、こんにちは。おっと、びっくり箱だけど、実はマットが故障しちゃったみたいなんだ。来てくれる？マット、トムがちょっと様子を見てくれるからね。マット、サスペンションが壊れちゃったみたいだよ。でも、トムが直してくれるから心配しないでね。ベビートム、カージャッキボタンを押してくれる？さあ始めよう。そうだね、トムがもっと大きいサスペンションに交換してくれるって。これだね。さっき使ってたネジだね。ベビートム、手伝ってくれる？マットの車体の下に入ってスプリングを取り付けてくれる？マットのタイヤを元に戻しても大丈夫かな？ベビータム、マットを下ろしてあげてくれる？マットはもう大丈夫かな？急いであのスピード違反を捕まえないと。マット、心配しないで。もうすぐで修理完了だって。それに、トムがターボチャージャーを取り付けてくれるから、もっと早く走れるようになるよ。マット、エンジンをかけてみて。よし、もう行っても大丈夫だよ。トムありがとう。ベビートムもありがとう。マットが犯人を捕まえに行くよ。見て、まだあんなスピードで走ってるよ。でも今回のマットにはターボチャージャーと新しいサスペンションがついてるからね。マット頑張って。すごいね。タイラ、ゲームオーバーだよ。マットと警察署まで来なさい。マット、お疲れ様。レッカー車のトム。やあフランシス、忙しいみたいだね。フランシス、大丈夫かい？うん。あらら、危なかったね。大丈夫だよ、フランシス。ここで待っててね。トムを呼ぶから、
トムが直してくれるはずだぞ。うんふん。やあトム、ガレージに戻るのかい？けどトム、ちょっと来てほしいんだ。フォークリフトのフランシスにちょっと問題があって助けてほしいんだ。ありがとうトム。そしたら早速フランシスのところに行こう。あれ、フランシスはどこだ？いたぞ、トム。待ってたみたいだね。うん。おっと、気をつけて、トム。やあ、フランシス、トムが来たぞ。うん。そしたらガレージに行こう。じゃあ始めようか。そしたら最初は何からだい、トム？そうだね。フォークが曲がってて危険だから、最初にまずフォークを変えよう。それでいいかな、トム。いいって？完璧だ。そしたら新しいのに交換しよう。これで完了だ。いいぞ、フランシス。おっと、トム。ペイントも直さないとね。トム、これでいいかな？じゃあ、ペイント塗り直しの時間だ。いいぞ、トム。フランシスも綺麗になったね。おっと、トム、もうちょっとやることがあるね。そうだね、ハザードライトを直さないと。これでいいかな？ダメって？じゃあこれはどうだい？違うって？じゃあこれは？完璧だ！いいぞ、トム。これでやっと完了だね。じゃあ楽しんでね、フランシス。じゃあね、トム。またね。やあ、ペニーとベイビーペニー。今日は誕生日かい？おしゃれじゃないか。ああ、タレントショーに向けて練習してるって？楽しそうだね。タレントショーでどんなことするのかな？
おー、ペニー、ベイビーペニー、上手だね。すごい綺麗だね。おっと、絡まっちゃったぞ。エンジンを止めるんだ、ベイビーペニー。滑走路に着陸しないと。よし、大丈夫だったね。と思ったけど、まあただへこんでるだけか。トムだったら直せるんじゃないかな。やあトム、今日はまたかっこいいね。ベイビーペニーが空港で事故を起こしちゃったんだ。手伝えるかい？よし、じゃあ行こう。トムが来たぞ、ベイビーペニー。トムが引っ張っていくってさ。今日は空中じゃなくて路上で移動だね。路上で飛行機見るのってなんか変だな。またか？着いたぞ。トム、何から始めようか。じゃあ最初に飾りを取ろうか。そしたらペンチでエンジンの中に詰まってるものをきれいにしようか。ベイビートム、そしたら引っ張ってみよう。頑張るんだぞ。あらら、ベイビートム、大丈夫かい？エンジンも直した方がいいかな、トム。治ってきたね。そしたら次は何だい？へこんだとこかな。いいぞ、よくなったね。次は何だい？ベイビーペニーにサプライズだって？おお、タレントショーのためのピンクスモークか。よかったじゃないか。そしたら空港に戻る前にちょっとテストしてみようか。トム、ベイビーペニーを直してくれてありがとうね。じゃあ頑張ってね、ベイビーペニー。すごいぞ。じゃあね、みんな、またね。